はい、こんにちは。日本改革と靴沢です。カズサノスケ様、オニオヘッド土手様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただき、誠にありがたく頂戴して政治活動を資金させていただきたいと思います。デモの集合場所のあの公園使用許可が取れました。これでよほどのことがない限り、外国人実習制度廃止デモは中止になりません。警視庁が嫌がるんで、あの手続き終了までは大々的にあの告知宣伝できませんけれども、外国人実習制度、廃止デモ、かっこ仮ということで、仮に告知させて、いただきたいと思います。日時は10月1日です。日曜日、13時30分集合、隊列を整えて14時出発と、場所、東池袋中央公園、旧巣鴨プリズンとこですね、サンシャイン60の隣の敷地です。9月17、18、23、24の連休にやりたかったんですけれども、まあそのぐらいになったら涼しくなってっぺということで、早めにやりたかったんですけれども、いずれもですね、池袋っていうか、巣鴨署管内がですね、お祭りだのイベントありまして、10月1日になってしまいました。さすが9月イベント多いんだないうことで、まあそういうのって半年前から決まってるのとかいろいろありますしね、滞在期限が過ぎても出国が確認できていない不法滞在者は累計24万人と発表になっておりました。これは確かな数字であります。毎年毎年実習生が数千人単位で失踪してて、4000人だの5000人だのっていう単位で失踪してて、居場所も上がんなくなっちゃってる。実習制度はですね、不法滞在者を増やし続ける。今24万人ですけど、来年には25万人。まあ、実習生ばっかが失踪してるわけじゃなくて、留学生も失踪する。観光ビザで入ってきたやつも失踪するっていう、事態になってますから、これが全てとは言わないんですけれども、まあ、大きな大きな原因になって、ることは間違いないですから、外国人実習制度が不法滞在者を増やし続けている、24万人ですけど、来年は25万人、再来年は26万人って着々と増えたらたまったもんでねえよ。そんなに大勢が地下に潜伏してたらたまったもんじゃねえよ。おっかなくてしょうがねえよってね、日本全国の警察官の数が24万人ですからね、一丸となって来られたら警察官全員でかかってもやばいっていうですね、アメリカからもですね、奴隷貿易やめれって指摘されてるし、実習制度、労働力の輸入で日本人の賃金上がんないし、需要と供給で供給増やしちゃったらそりゃ単価下がりますよ。使用者と窓口や斡旋でチューチューしてる連中以外は百害あって一利なしですよ。24万人が地下に潜伏って怖いでしょ。子孫のためにも不法滞在を許すな、実習制度は廃止しろとデモで訴えたいと思います。子供らのために我々おっさん世代が、おっさん世代がっていうよりも、おばさんももちろん歓迎なんですけれども、前期高齢者世代が頑張らないとな。もちろん若い人にも来ていただきたいんですけれども、 NHK スクランブルデモとかとは違ってまた違った人が集まってくれんのかな。NHK デモには行くけどこっちには行かねえっていう人もまあいるでしょうし、 NHK には行かねえけどこっちは興味あるっていう人もいるだろうな。公園、使用許可取りに豊島区役所行ったんですけど、最寄り駅東池袋駅ですが、はっと気がつくとホームに日本人がいねえ。これ今日の光景ですね。写真のベンチの表側外国人、裏側も外国人、やばいっすね。ホームに日本人私一人、豊島区役所2階の国庫窓口に並んでんのも圧倒的に外国人なんですよ。まあ、日本人はね、一回手続きしちゃったら、あとは自動でね、払ってる限りは、新しいの更新になって、家に書き留めで送れてきて、なっていますから、窓口に行く用事もあんまりないんですけれども、一回やっちゃったらね、圧倒的に外国人が並んでる。多分留学生とかの短期滞在者なんだろうけど、
手続きしてもね、こいつら短期滞在者は 53% は滞納したまま帰国しちゃいます。国保税、これは豊島区議会で私質問して明らかにしました。国保は税なんだから滞納出国許可しなきゃいいのにな、払わねえと帰っちゃダメ、って言うと喜んで不法滞在されちゃうかもしれないから、払えねっきゃね、身ぐるみハグとか、あとは交通違反で、払えねえなって場合は、1日4000円っていう勘定で、なんか労働させられますよね。閉じ込められて。そういうのやったらいいんじゃねえのかな。なんつったって国保は税なんですから。国保税。これ滞納したら、資産の差し押さえとか口座の封鎖とか、普通にある、ただの税金ですかね。税金払わねえで、なんで出国させんだ、逃がすんだって話なんですけどね。いらない番組、ダントツ1位、24時間テレビ、今年も放送、テレビないから全然知らんかった、私。総額、募金総額、2,223,8290円だそうであります。これ8月から、8月中ずっとやってて、それの累計なんだって。世論です。この番組、まだやってたんだ。視聴率高いけど、一体誰が見てるんだ。いつの間にか、ジャニーズ特番になっとる。ジャニーズばっかり出てる、そうであります。ギャラが出るチャリティー。さて、このうち、どれだけ出演料として持っていかれるのかな。このね、集まった2億なんぼは、ちゃんとそういう団体、赤い羽であるとかに、行くんですけど、赤い羽からどこに行くかはわからない。赤い羽が勝手に決めるっていうもんなんですけどね。ギャラはこの中から出ない。45年前から募金額が大きく変わらないっていうのがすごい。まあ経済発展してないですからね。経済成長45年前からしてないですからね。制作費が4億円。ギャラの総額が3億円。広告収入22億円。これスポンサーから、テレビ CM でもらえる金。日テレは15億円の黒字儲けだそうで。24時間テレビ、やめられまへんなぁ。1日で15億円儲かるんだったら、やめられまへんなぁ。愛は地球を救うって始まったんですけど、地球じゃなくて日テレを救うための番組だったみたいですね。それに45年やっても変わらないんだから、愛は地球を救わないっていうのは明白ですよね。日テレばっかり救ってもらって、ジャニーズばっか救って、なんだかんだ視聴率高かったんだって、19% とか。見る人減ればスポンサー企業も降りるんだが、まだまだテレビ見ずにはいられない洗脳志願者が多くて、がっかりですよ。ほんと、がっかりです。中国で日本人狩り、開始。複数の日本人学校。あったんだ、そんなの。驚きましたけれども。に、石や卵が投げ込まれる。青島や、エソ州、高祖州っていうのかな。で、日本人学校で、石や卵が投げ込まれる。学校の敷地にね。世論です。やっぱりな、民度。ガス抜き始まったか。頭に当たったら死ぬ。昔からそういう国だろ。こんなことやっても経済が破綻するのは変わらんぞ。科学で勝ち目がないと嫌がらせ。経済崩壊が現実化してきたから話題そらしに必死。まあ中国共産党がやらしてると考えられますね。党員に命じてね、抗議はしておけ。駐在マンは家族だけでも早く逃がした方がいいよ。なんかね、日本人はやっつけていいとか、日本人は殺していいってとか言う風になったら、やばいっすもんね。これじゃあ中国から撤収だな。親たち大丈夫？なんで日本に避難させないの？こんなにバカとは思わんかった。中国政府がですかね。日本大使館が在中邦人ですね。人前で日本語話すな。呼びかけ、したそうであります。これ殴られたりするんでしょうかね。嫌がらせ。唾かけられたりするんでしょうか。会社の命令で中国に滞在している人は惨めだな。自分の意思で好きで中国にいる人は全然同情しませんけれども、そんな会社やべちったら命の方が
大事では？在中邦人は約10万人いるそうであります。ほとんど企業の執行とか思うんですけど、こういう事件があったですね、子連れ赴任は危険ですね。学校狙われるようじゃね。単身赴任に変えたらどうすか。奥さんと子供を日本に返して、出向させる会社は会社ですよね。しばらく前に反スパイ法っていうのが中国で施行されてですね、中国共産党がなんとなく逮捕できる、こいつ怪しいなって言って、なんとなく外国人を逮捕できるようになっちゃったのに、社員の命よか儲けが大事なのかな。経営陣の家族がですね、まあ外国人に殴られたり害されたりしないと目覚めねえのかなって、絶望しちゃいますけれどもね。中国に日本が売ってる、海産物年間871億円の半分がホタテだった人民どんだけホタテ好きなのって思ったんですけど、逆にそれ以外はほとんど買ってねえってことですよね。日本の水産物ね、ホタテばっか。パヨは大騒ぎしてっけど、影響軽微なんじゃないか。日本人が月の生産水産物魚や貝を60円ほど多く買えば解決、871億円ですから、逆に人民はですね、大好きホタテ食えずに不満貯めるのでは。中国共産党に向かって放棄戦かな。黄色い布をかぶってね、日本政府ホタテ業者の国内加工や販路開拓を支援する方針だそうであります。ちょっと後押しして脱中国できれば頂上だな、めでたいな。儲かってる時は黙ってて、なんかと泣きわめくっていうのがホタテ、輸出してってこう気に入りませんけれどもね。これは人民どんだけホタテ好きなの。人民ホタテ食ってなかった。人民は加工してアメリカに売るために日本からホタテ買ってたそうで、別にホタテ好きでもなかった。人民は商売でやってたみたいであります。記事によるとね、世論です。困るのは中国の業者、材料立ったら干上がるわね。安く買えるなら嬉しい。日本で加工してアメリカに輸出すればいいだけ。アメリカってそんなにホタテ好きだったのか。アメリカはですね、食うとこはホタテ生で食ったり、あとはXO じゃんっていうんですか、醤油みたいなやつ、原料になってるのを食ったりしてるそうであります。10年も経たないうちに中国の加工業者潰せる。中国共産党が10年持つかな。なんか経済めちゃくちゃだそうじゃないですか。なんか国内ナンバー2の不動産会社、1年半ぶりになんか株式市場に売買、上げたら 87% 減少って、株価ダダ下がり10分の1になっちゃったってニュース見ましたけど、中国以外のルートを構築する絶好の機会と。8年前までホタテの輸出先失礼しました、アメリカがトップだったんですね。アメリカに一番売っていた、中国の業者がですね、日本産ホタテを買ってですね、それ加工してアメリカに売るっていう迂回輸出が優先になって中国がトップになっちゃった。なんだ、スマホやその他みたいに組み立て工場やってただけじゃんってね。日本が国内加工してアメリカに直接売るようにすれば解決ですね。アメリカはホタテ食いたいわけだし、需要あるわけだし、これでまた脱中国へ進みますね。にしてもいきなりね、全面禁輸で材料入ってこねえなんて、ホタテの加工業者涙目ですね。倒産ですねこれ。人民にとってのチャイナリスクっていうか共産党リスクですね。まあ不満があったら黄色い布を準備して頭に巻いて放棄してもらいたいんですけれども、日経調査、処理水放出の政府判断を支持する 67%、 支持しない 25%、 どちらでもない、わからない 8%、 67%、 3分の2か。これってなんか6割超えると安定的多数とか呼んで、3分の2超えると絶対的多数とかなんとか呼び名ありませんでしたっけ。うろ覚えなんでちょっと細かいことわかんないですけど、知ってる方はコメントかなんかで教えてください。世論です。
パヨさん顔真っ赤マスゴミ、あんなに頑張ったのに。テレビが連日あんだけ不安と恐怖を扇動しておいて、これしか世論を動かせなかったんだ。パーにはエビデンスも何もねえからな。4人に1人もバカがいるのか。森掛桜より勝ち目ないのによくぶっ込めるわ。科学を理解できない層は見捨てるしかない。パーは都合悪いとだんまり決め込んで逃げるよな。頭が異常に悪いのが 25% も。てんてんてん。放出の判断自体は菅政権だったんですけどね。来年放出しますって。何でもですね、貯水量がですね、98%。タンクの、余裕の 98% になっちゃって、タンクを新しく建てる場所もない。っていうのが今だったみたいで、岸田総理の先送りできない問題っていうのが、タンクの問題だったみたいで、なんだそのグダグダは。別にその論理的とか政治的判断なくて、タンクいっぱいになりました。じゃあ出すしかねえよね、みたいな。なんだその、安易な決定は、みたいな感じなんですけど、まあ、25% もバカがいるってことに、皆さん恐怖しておりました。そんなにもですね、公式の発表、信じられない。環境省や水産庁の発表公式、信じられない。 IAEA も信じられないで、どうやって生きてんだろうね、この 25%。 やっぱ職業パヨとコロナ撃退ペンダント、属エリア51の空気管属ですかね。なんか金運財布とか買っちゃう人らですかね。立憲共産社民令和の支持率合計は毎回ですね、調査するとこによって日経とか読売とか毎日とかでばらつきありますけど、 10% から 14% 程度なんですよ。これより25% よっぽど多いんだがショックですなぁ。まだまだだよなぁ。24時間テレビは視聴率いいって言うし、まあいらねえ番組ナンバーワン、ダントツナンバーワンっていうのはネットの意見なんで、まあネットとリアルの住民っていうかとは違うんだなーってつくづく思わされます。というわけで10月1日、外国人実習制度廃止、不法滞在許すなでもやりますんで、皆様よかったら予定開けといてください。よろしくお願いします。デトックスジャパン。